ごめんね。急に呼び出したりして。やだ。言っちゃやだよ。私もう嫌だよ。離れ離れになるの。あの時君が引っ越しちゃった時、私すごく泣いたんだよ。毎日毎日ずっと泣いてた。でも泣いてばかりじゃダメだから、いつかまた会った時に泣き虫じゃ嫌われちゃうから、そう思って頑張ってきた。だから入学式の日、君にまた会えた時、泣かないって、君の前じゃ絶対に泣かないって誓った。でも今だ、卒業が近づいてきて、私時のことを、君がどこかに行っちゃった時のこと、いつも思い出して、苦しくて、辛くて、君がいなくなるって考えるだけで涙が出ちゃうんだよ。もうやだよ、こんなの、こんなの。だって私、君のこと好きだから。ずっと一緒だよ。